皆さん、こんにちは。ヒロッキーファイブです。今回のデイリーレースの一つ目は、S660、つくばの6ラップバトルです。ウプ主さんが好きなホンダ車です。そして、見事、ポールポジションとなりました。トップを守って、フィニッシュできるのでしょうか。間もなく、小さなスーパーカーレースの、始まりです。スタートしました。ウプ主さんの発進も、悪くありません。2位のタクボーイナギ選手より早く、第1コーナーへ行きたいですね。イン側にいますが、ブレーキを遅らせて、前に出ます。多少のスライドはありましたが、すんなりと安定しました。後ろとは、0.5 秒差です。ヘアピンに近づいています。後ろのタクボーイナギ選手との差には、変化ありません。ブレーキが遅れた強引に旋回して、2位の選手をブロック。前に出さないように運転してますね。間もなく、最終コーナーです。ノーブレーキで進入しました。怖くない速度ですね。後ろとの差が、縮まっちゃいました。ちょっと危ないか。ほっとここで、ウプ主さん、ファステストだちょっと、スピードが乗りすぎた立ち上がりが厳しいラインだギリギリ、1位をキープしました。後ろの方では、スティングレイ選手がクラッシュしてました。追突の影響で、盛大に回転しました。最後尾の11位まで後退。ウェブセコル選手が、スティングレイ選手を押し出していたようです。ブレーキのタイミングが悪かったのですね。5位には、慣れました。2ラップ目の最終コーナーです。後ろの2台に追いつかれました。間もなく3ラップ目です。3台で、第1コーナーへ向かいます。ウプ主さんは、ややきついか。いや、パセボーオージーティー選手は、思ったほどねじ込んできませんでした。リプレイです。ウプ主さんの後ろを走っていたパセボーオージーティー選手。ホームストレート上で、タクボーイナギ選手をオーバーテイクしました。接触しながら、第1コーナーを通過しています。3台並んでの、ホームストレートでした。パセボーオージーティー選手のスピードがいいですね。コーナー進入で、タクボーイナギ選手をオーバーテイク。うまく抑えて、2位です。パセボーオージーティー選手が、迫ってきました。ウプ主さんは抜かれてしまうのでしょうか。ヘアピンへ、来たおっとうまいタイミングで抜け出せました。いやー、今のには、ヒヤッとしました。ウプ主さんのイン側が、ガラ空きでした。これでは、隙を突かれちゃいますね。4ラップ目に、入りました。後ろとは、0.4 秒差です。またまた、攻めてきましたが、ウプ主さんがブロックします。64馬力しかないからなのか、ブロックもしやすく感じますね。5ラップ目です。パセボーオージーティー選手とは、少しだけ離れました。突っ込みを警戒して、ブレーキを遅らせて対応。後ろとの差は、0.7 秒までに広がります。ファイナルラップです。パセボーオージーティー選手とは、約 1.4 秒差となりました。そうして、フィニッシュしました。ウプ主さんの全体ファステストラップも、記録されました。2位は、パセボーオージーティー選手。3位は、チコチコ選手でした。タクボーイナギ選手は、4位フィニッシュでした。終始、1位を守り抜いたレースでした。大きくスライドすることもなく、安心して操れました。では、次のレースです。続いてのレースは、GR3 クラスのインテル、ラゴス、5ラップバトルです。ウプ主さんは、バイパーで走ります。間もなくスタートです。ウプ主さんは、集団の7位から出走します。最終的に、3位まで行けそうな気がします。さて、ちょっと狭めな第1コーナーへ、向かっていきます。
前方の車を気にしつつ、アウト側にはみ出さないよう気をつけます。おっと、前が詰まっているが、ウプ主さんには、あまり影響はないみたいです。なかなか、ワイパーは加速がいいですねー。早速、春一番番選手とサイドバイサイドを。おお、オーバーテイクして、6位です。ストレートエンドで追突。止まれなくて、ニスモス選手をクッションとしてしまいました。すいません。まずは、5位まで上がりました。第2セクターです。ドルーン選手の後ろをふわー、ケツを押されたー。あー、うまく復帰できなーい。いやー、最後尾まで落ちたー。大波乱が起きました。ウプ主さんのケツにアタックしてきたのは、春一番番選手でした。二度目の追突ですね。スペースは、空けてあったんですが、押し出されています。春一番番選手のカメラです。スペースが狭まってしまい、避けきれずに押し出してしまったようですね。さて、ウプ主さんは、大変です。最後尾から、追い上げないといけません。おでんツンツン選手が、アンダーステア。大回りの隙に、オーバーテイク。おっと、インから追い越されるー？押し出されそうな展開だー。うまく、かわしました。ヌヨクブロ選手も追い抜けそうでしたが、難しくて、後ろをついていく羽目に。ゴールまでに、10位ぐらいのところまで行きたいです。おお、おお、第1コーナーで行けるのか、どうか。奥の方を意識してブレーキします。うおお、行ったー。一度、ビリになると怖くなくなります。ウプ主さんにアタックしてしまった、春一番番選手は、ペナルティ消化していました。8位まで、下がりました。2ラップ目です。イエローが出ていますね。ドルーン選手でした。どうなったのでしょうか。ブレーキしてコーナーに進入するが、はみ出しました。加速しようとするが、トラクションがかからずにくらついて、壁に接触。急激なスピンに襲われて復帰できませんでした。最後尾で、復帰となりました。ウプ主さんは、11位を走行中でした。誰かがリタイアしたようですね。ここは、ついていきます。あー、ニスモス選手がオーバーラン。これで、10位となりました。目標に、もう届きました。まだレースは、半分あります。もっといけそうですね。モデスト選手の後ろに来ました。やや、立ち上がりでミスったみたいです。ここで、行きます。いいペースで、順位を上げていきます。これは、楽しいですね。ああ、危なかったー。うまく立て直しました。おお、春一番番選手に追いつきました。おお、強引にねじ込まれたー。サイドバイサイドです。接触なしは、厳しいところ。すんなりと行きませんでしたが、9位をもぎ取りました。春一番番選手を追い抜くタイミングも、この後あるかもしれませんね。間もなく、4ラップ目です。前方でのバトルが見えます。春一番番選手が、オーバーテイクしましたが、スペースライオン選手も引きません。おお、スペースライオン選手が守ったー。春一番番選手が失速しているうちに、ウプ主さんがオーバーテイク。スペースライオン選手に近づいています。隙をつきにくいエリアですね。ついていくつもりですが、ミスしないか注目して走ります。後ろからのプレッシャーもすごい。おお、いけるかなー。ああ、接触ギリギリのブロック。惜しかったです。うおお。危なかったー。ちょっと間を空けました。おやぎやー、同じところだー。コース内に踏みとどまります。春一番番選手とサイドバイサイドを、ウプ主さんは、リードを守って、8位のままです。イン側にいる春一番番選手を、ブロックして立ち上がります。ファイナルラップです。バイパーの直線の速さを活かして、スペースライオン選手をオーバーテイクします。
あっちのブレーキが強い。おお、奥に突っ込みすぎたか。アウト側に膨らんだ隙にオーバーテイクできました。おお、一気に2台抜きだぜー。6位になったウプ主さんです。ストビー選手が、ミスっている。追いかけますが、今一つ、攻めれませんでした。早い。ここで、1位のジャングルグリップ選手がフィニッシュ。2位は、ジョン選手です。そのすぐ後ろから、3位のキュユーケイ選手。以上、上位勢でした。さて、ウプ主さんは、ストビー選手を追いかけてました。まだ、前に行けるんじゃないかと思っています。コーナーを立ち上がりました。やや、ワイドに走ったウプ主さんです。最後のスリップストリームで前に出れるのか。おおお、テールブーノーズ。うおおお、伸びろおおお。うわあ、ちょっとの差だったあ。最後の最後、少し足りませんでした。一度、最後尾に落ちましたが、6位でフィニッシュできると思ってもいませんでした。最後は、いいバトルになりました。ご視聴ありがとうございました。